お待たせしました。はい、こんばんは、キモいおっさんです。はい、ちょっとだけクリスマス気分を出そうかなと思いまして、あー疲れた。見えてるのかな。あ、見えてますね。こんばんは、アンソニーのほろ酔い雑談へメリークリスマスということで、今日はですね、あ、先にちょっと遅れたことをお詫びします。お詫びしたというか、言い訳なんですけれども、どうも最近 YouTube がなんか調子が悪くてですね、なんか仕様がおかしくなって、前回ぐらいからなんですけれども、事前にここで事前にこのイベントでライブをやりますよっていうのが作れるんですけれども、いざ生放送でそこを指定して始めてもですね、なんか勝手に今すぐライブ配信っていうところで始まっちゃうんですよ。で、非常に大変混乱させる形になってしまって、本当に申し訳ないです。はい、で今日もこれね、喋ると顎が取れるんですけど、今日も富士 Wi-Fi で 720p でお送りしております。ちょっと撮るわこれ。あ、ちょっと、あ、でもオープニングだけ撮ろうかな一応。こんばんは、アンソニーのほろ酔い生雑談へようこそということで、今日はクリスマス編ということでですね12時を回りまして、クリスマスイブが終わって、ようやくクリスマスになりましたねということで、なんか今日ニュースにもなってましたけれども、最近の若い人の3割ぐらいの人がクリスマスを一人ぼっちで過ごす、クリぼっちだというようななんか記事がありましたけれども、私もその一人でございます。まあ若者ではないですけれども。で、一応こうしてですね、可愛らしい、見えるかな、見えてるかな、ちょっとケーキなんかも買ってきまして、ちょっとだけクリスマス気分を味わおうかなと。で、一人でやるのもあれなんで、皆さんにお付き合いいただければなというところで、まあ付き合わされる方もたまったもんじゃないと思いますが、ちなみに私の声ちゃんと聞こえてますか？多分大丈夫だと思うんですが、はい、すでに顔が赤い気がします。今その生放送がうまく始められなくてバタバタして、ちょっと今少し汗かきそうなぐらいちょっと暑いんですよ。それでちょっと顔が赤くなってるのかもしれません。お酒はまだ飲んでないんですけど、彼女と別れたんですか？いえ、別れておりませんよ。はい、これはトナカイさんですかね。トナカイさんの着ぐるみは何年前だろう、3、4年前ぐらいに買ったんですけどね、ちょっとしたクリスマスパーティーに遊びに行くために買ったものですよ。はい、これね、これつけるとメガネかけられないんですよ。なので今ここにメガネちゃんとしてるんですけどね。はい、クリぼっち手を挙げろ。はい、今来たけど今日もいつも通り帽子ですね。はい、帽子ですね。じゃあすいませんが、私クリスマスケーキをいただきたいと思います。ちょっと非常に可愛らしいのでお見せしましょう。見えるかな、こういう風に、こうしたことか、こんな感じの、なんだろう、これはスノーマンっぽい感じですけど、いただきます。なのでこれはコーヒーです。あ、ホットマンさん、さっきまで相方と一緒にいたので、
すげえな、ぼっち350人が視聴中。はい、いただきます。これ僕がよく行くんですけれども、大阪の北浜に五感というお店がありまして、そこで買ってきたものです。うお、あ、うんま、うんま、なにこれ。あ、なるほどね。これ中白いところはムースになってるんですけど、中にラズベリーが入ってるんですよ。めっちゃ美味しい。入った瞬間チャンネル間違えたかと思いました。間違えそうですね、ちょっとね。まあクリスマスの時ぐらいね、こういうバカをしてもいいんじゃないかなと。それよりね、私これどうやって見たらいいかな。ちょっとすいません、この生放送をツイッターで告知します。お、ニコンの D7200 買ったよ。7200ってどれぐらいのやつでしたっけ。ちょっと僕ニコンのことが全然わかんないんですけど、さっき言ったんですけど、ケーキは北浜の五感というところです。お、今新しい MacBook Pro で見てます。いいですね、 Mac Pro、 いいな。私の MacBook Pro は皆さんのコメントをただいま録画中でございます。お、メイト、あ、届きましたか、質問か。え、まだです。まだね、発送連絡が来ないんですよ。メイトないんですけどね。あ、財布が置いてあるっていうのは、これ、このアンプのね、このブルーの光が嫌なので、ちょっと隠すために財布置いてます。あ、ホットマンさん、北浜ロロね。ロロっていう、昇降系の自転車屋さんがあるんですよ。有名な。あ、そうですね、五感のチョコ専門店、美味しいですよね。そうです、五感の本店の方ではなくて、チョコ専門店の方で買いました。おー、いいな。やっさんさん、オーディオ関連の動画を見て、先日音響の DPX1A 買っちゃいました。いいっすね、あれ。でも結構でかいですよね。いいなあ。あ、富士 Wi-Fi の個人向けの申し込み再開がまだ始まってないみたいですね。ちょっと時間かかってそうですね。ケーキ一つだけ買うの勇気いりません？絶対誰か突っ込んでくれると思ったんですけど、そんな勇気ありませんから。ちゃんとっていうか、食べる予定もないのに2個買いました。誰かと食べるかのように振る舞って2個買いました。なので、もう1個は明日食べます。これは、おお、すごい。このスノーマンの帽子みたいなところがチョコなんですけど、中にイチゴが入ってました。アンソニーさん、スマホならこれなんて読むんですか。アクソン7って読むんですか。アクソン7、ちょっとね、これ全く分かんないです、僕。どこのメーカーですか。チョコ専門店って高麗橋ですか。まあ、高麗橋近いですね。まあ、ほぼ北浜駅からすぐですけどね。メガネ外すと視力いくつなのですか。1.5 ぐらいはあります。レーシックしてますけど。あ、いいな、
先に子供にプレゼントを置いてきます、サンタさんですね。初生米、最近腰の具合はどうですか？まあ普通ですね。小康状態というか、もともと腰痛持ちなので普段から痛いのは痛いんですよ。頭蒸れません？あ、ちょっと暑いです。はい、今エアコンも全部切ってるんですけど、それでも暑いです。その被り物買ったんですか？今日のために買ったわけじゃないです。3、4年前に何かに行くために買いました。ピポパブブピさん、 SD クワトロ H のデザイン好きですか？好きですね。大好きです。で、ちょっと今後動画上げる予定なんですけど、先日東京に行った時にシグマの新製品体験会行ってきたんですよ。で、僕とギュインさんでクワトロとクワトロ H を触ってきました。その時動画を撮ってるので、まあ、近々アップしますが、本当に参考になるような動画はとか映像は全く撮れませんでした。結論から言って僕にはまだまだ早いなと思いました。はい、とても僕には扱いきれません。おしげもん、こんばんは。着ぐるみの出落ち感、もうまさにそうですよね。はい、音声 G って言ってますよ。マジですか？なんでだろう。なんかノイズでも入ってんのかな、携帯かなんかの。ダイエットの方はっていうことなんですけど、ダイエット、ことのほか順調でございます。今日は本当にクリスマスということで特別にケーキ食べてるんですけど、まあ、前回も言いましたが、今本当にもう晩ご飯はサラダチキンと野菜しか食ってないんですよ。もうその生活が1ヶ月近く続きましたかね。で、明らかにズボンのウエストも小さくなりました。なので、ズボンを履くのがすごい楽になりましたね。はい、で、朝までやろうぜっていうことなんですけど、残念ながら私その生放送開始のドタバタで、これまた私のミスなんですけど、カメラの電池交換するの忘れちゃったんですよ。なので今どれぐらいあるかな、今メモリ2つぐらいはあるんですけど、多分メモリ2つで2時間は持つと思うんですが、もしかしたら1時間半ぐらいで終わっちゃう可能性もなきにしてもですね。あー、ジーっていう声が聞こえるんだ。なんでだろう。ちょっと思い当たる節が見つからないな。ちらっと見えたのですが、サスギャラリーじゃないですかって、これのことですか？はい、これはですね、なんていうのかな、サーモスのなんか真空カップ、なんていうのかな、サーモス真空、まあ、グラスじゃないな、なんかカップってあるじゃないですか。瀬戸さんとか多くの YouTuber が紹介してる真空になってて、冷めない、ぬるくならないっていうやつがよくありますけれども、それと同じようなタイプの、めっちゃ高級なやつです。これは、先月の、私の誕生日に、プレゼントでいただきました。めっちゃ気に入って使ってます。はい、ロアさんいました？あ、いた。ロアさん焙煎機いいですよね。あれマジでめっちゃ安いですよね。ご存知ない方のために説明すると、このロアさん、チャンネル名は、バンカーリングロアズカフェっていう方なんですけど、皆さんチャンネル登録してくださいね。コーヒーを専門にやってるチャンネルなんですよ。で、最近横浜のコーヒー問屋で、電動
自動ロースターっていう焙煎機をね買われたそうで、なんか年末で安くなってたんですって。で普段の価格が6万円ぐらいするんですけど、それが3万円以下でしたっけ。なんかかなり安く買えたということで、もう羨ましくて仕方がないです。はい、うん、ダリよりワーフェデール、あー僕多分ですけどクラシックを聴くんだったらワーフェデールの方がいいんじゃないかなという気はなんとなくしてます。デザインはめちゃくちゃ好きなんですけどね。バイクいつ頃買うんですか、逆に聞きたいです。いつ頃発売されるんですかっていう話ですね。まだ日本国内で発売されてないので、で もちろん海外でも発売されてないので、おそらくは年明けぐらいにその販売が開始されるんじゃないかなと思われるんですが、うん、バイク何に乗るつもりですか。結構ね僕いろんなとこで喋ってきた気はするんですけどね、ツイッターでもよく喋ってますし、まあそうですね、じゃあ私が乗りたいバイクはこれだっていう動画を1本また上げましょうかね。はい、あーごめんなさい、ヤスさんさん、プレニュー D の動画の後編ね、すいません、ちょっと滞っております。ね、一言で言うとそのレビュー動画を撮る情熱が湧かないっていうところから察してもらえばいいかなと思います。はい、決して悪くはないんですけど、すんげえいいなこれっていうほどではないっていう感じですね。はい、もう焙煎機届いたんですね、ロアさん、いいなあ。単身赴任ぼっち、バイクに GH4 をつけて走りながら生放送、それはさすがに怖くてできない。もうスピーカー買わないんですか。スピーカーは買わないですね。もうこれでこうサブシステムのスピーカーは完成しましたし、この今ラパイのアンプとそれから真空管のプリアンプ使ってますけど、これはまた買える予定です。はい、うん、最近動画の頻度上がってますよね。でしょでしょ、ちょっと頑張ってる感があるでしょ。なんでしょうね、これといって理由はないんですけど、なんとなくやっぱこう波があるんですよね。すごくやるときと全然やらないときと。で最近そのすごく、まあ、動画の頻度を上げると本当やればやるだけ数字がついてくるというか、チャンネル登録者数もすごい最近増えてるんですよ、ここ1ヶ月ぐらいで。今3万8000人ぐらいだったかな。なんかもう4万人がちょっと見えてきたかなっていうぐらい伸びてきてますね。うん、明日は仕事休みですか。はい、お休みです。私今日仕事をしていたんですけれども、それの振り替え休日が月曜日にあるので、私は明日と明後日がお休みです。はい、そうです、キーワードはリボーンです。はい、元ブログやりたいな。マジですか。アンソニーさんの影響でトライアンフを買うことにしましたって、僕何もまだ影響を与えるようなこと何もしてませんよ。あ、やっと定価でファミコンミニ買えました、よかったですね。オーディオの回がちょっと減ってきてね、残念という声もありますね。はい、じゃあケーキを食べきります。うまい。AirPods のレビューね、そうそう、この間の前言撤回しまくりますっていう動画でAirPods のこと言うの忘れてたんですよ。AirPods は買うには買うんですけど、多分要はね、間に合わなかったんですよ、注文が。
なんか発売開始されたぞっていうのがツイッターで出回ってる頃に僕は思いっきり寝てて、朝起きたらもうとっくに、納期が長くなってたっていう感じで、もう完全に出遅れました。で、まあちょっと今からやってもうーんっていう感じもするし、ただ僕はAirPods の使い方として一番期待してるのはバイクに乗るときに使いたいんですよ。で、まあ、音楽を聴くのはダメでしょうけど、あれを耳に装着して、でスマホでカーナビになるようなマップのアプリを開いて、もしくは開かなくてもいいわけですよね。音声で、300m 先右に曲がりますみたいなことを流してくれれば、イヤポッツだけでこうナビ代わりにできるわけじゃないですか。そういう使い方ができるんじゃないかなと勝手に想像しています。iPhone じゃないと AirPods は魅力半分じゃ、まあそうでしょうね。でもまあ逆にこうネタとしては、あの Android で AirPods 使ってみたっていうタイトルでやると、まあそこそこ伸びるかなっていう気もしますし、あとまあ普通に僕iPod Touch を持ってますから、そこでも使えるんじゃないかなと思ってますけど。ハスキーさん、普通にインカム変えようって書いてますけど、インカムでそのナビのコントロールの指示が聞こえるようなものってあるんですか？ちょっとその辺が分かんないですね。で、インカムってなんか誰かと通信するためのものってイメージがすごいあって、僕基本的にはソロで走るつもりなのであんまりいらないのかなと思っていて、バイクの話よくしてますが本当に買うんですかね。これこそもうどでかい買う買う詐欺かもしれませんけどね。そう、トライアンフは横浜の代理店の夜逃げでね、大騒ぎになってますけれども、あれはねちょっと本当にショックですよね。あの被害に遭った人何人ぐらいいるんですかね。全く気づかなかったみたいですね。あ、インカムでナビ操作できるんだ。え、インカムがスマートフォンと連携つながるってことですか？あ、ちょっとそれはちょっと考えを改めて調べてみないといけないですね。軽はずみで買う買うって言わない方が、そうなんですよね。多分そういうところがいけないんでしょうけど、言いたいんですよ。だってまあその YouTube というたくさんの人が見てる公の場で言うなよっていうのもわかるんですけど、今これが欲しくて欲しくてたまらないんだっていう気持ちをね、なんか誰かに知ってほしいなっていう、そんな感じなんですよね。あー、 Bluetooth でつながるんだ。でもインカムってその誰か友達のライダーと一緒に通信するときって、あれ Bluetooth でつながってるんですか？なんかいわゆるなんか昔ながらの無線でつながってるのかと思ってましたけど、 Bluetooth でそんな遠くまでつながるのかな。青い0725さん、ソルリパブリックさんの、あの左右完全独立型のイヤホンですけれども、あれちょっと僕ツイッターでもつぶやいたんですが、デザイン見た瞬間にうおかっこいいと思ったんですよ。でところがよくよくスペックを見ると、あれ APTX に対応してないんですね。でしかも今日、イヤホンさんが動画でレビューしてましたけれども、やっぱりちょっとアコースティックな音楽を聴く人向けというよりは、ロックとか、EDM とかそういうちょっとドンシャリ系の音楽が好きな人の方が向いてるみたいなことを言ってたので、ちょっとねソルリパブリックは候補に入らないですね。デザインめっちゃかっこいいと思いますけど。ファイヤー、Kindle Fire 8インチ数ヶ月経ったレビュー今を希望します。ファイヤー HD はですね、もう僕の買った目的が、動画を見ることがほぼ9割5分と言っても過言ではないので、あの Amazon プライムビデオを見るっていうのが目的なので、そういう意味ではもう完全に満足してます。プラス使ってみて思ったのが、 Twitter が意外に見やすい、サクサク動いて見やすいっていうことぐらいですね。なのでちょっとそれ以外のことはちょっと何とも言えないですね。国産バイクに乗っていたことはあるんですか？学生の時に
FZR250 というレーサーレプリカのバイクに乗ってました。それは、知り合いからすごく安くボロボロのやつを譲ってもらったんですけど、その後社会人になって大学4年ぐらいの頃に川崎のバリオスっていう250のネイキッドに乗ってました。国産はその2つですね。パナの 20mmF1.8 を買っていろいろ取りまくりながら見てます。あ、いいですね。なるほど。インカムは同一メーカー同士では省電力無線でつながって、他メーカーとは Bluetooth でつながる。なるほど。全然知らなかった。いや、僕またいずれ動画で喋ろうと思ってるんですけど、そのバイクに乗ること自体が本当十数年ぶりなんで、いろんなバイク関連のグッズとかウェアとかヘルメットとか今一生懸命見まくってるんですけど、もうその十数年前とは全然違うその技術の進化に本当びっくりしてるんですよ。そのインカムもそうですよね。多分十数年前にインカムで通信するなんてもうマニア中のマニアしか多分いなかったと思うので、まだその辺がね全然ついていけない、いけてないんですよね。なんでバイク買おうと思ったんですか。一言で言うと、もうとんでもなく自分好みのバイクが発表されたからです。もうそれに尽きるかな。で、はっきり言って中古車であれば車も買えちゃうような値段なので、あれだったらいっそのこと車買うのも考えられるかなとかいろいろ考えたんですけど、これ誰かにコメントをしてもらったんですけど、やっぱりバイクはもう今しか乗れないなと思ったんですよ。車はねもうちょっと50、60になってからでも乗れるけど、バイクは今ギリギリ体力があるうちに、今しか乗れないなっていうコメントをもらって、本当その通りだなと思って、今しかないっていう感じですね。はい。バイクで怪我や危ない思いしたことないですか。あります。僕は事故1回したことがありますね。それはどっかのタイミングで喋ろうと思いますけど、結構怖い思いしました。はい。相手がいたのでね。そう、生配信アンソニーさんにしては高評価が多いですね。というか低評価が少ないんですよ今日なぜか。なんか僕に今まで低評価をいつもつけてくれていた人はもしかしてリア充ばかりなのでしょうかっていう疑惑が湧いてきますけど。 RHA750 迷っているのですが、これは商品を RHA さんから提供してもらったからおべっかを言うわけじゃないんですが、本当に使いやすいと思います。万人におすすめできると思いますね。コストパフォーマンスも申し分ないですし、デザインもかっこいいので、こう所有感が満たされるし、ジャンルを選ばないで長く使える、飽きないって感じですね。そうですね、例えば、あまりいろんなイヤホンに手を出さず 2、3年これ1本使いたいって言うんだったら RHA の750はおすすめだと思います。はい。バイクの予想価格おいくら万円。多分180から220の間と睨んでます。はい。ヘルメットはフルフェイス派ですか。以前乗ってたのがハーレーなのでジェットヘルなんですよね。ちょっと待ってくださいね。こんな感じなんですよ。はい、こういうジェットヘルかぶってました。飲めないし。これもね、声聞こえます？これも今となってはちょっとなんか古い感じしませんか？こういうの。あれこれ。あれ、どうやって外すんだ？
こういう似合わねえ。うん、ヘルメットかぶっての生放送斬新ですね。そうですね、だから一応これとフルフェイスのメットも一個持ってるんですけど、洗いのやつを。ちょっと押し入れの中のどこにあるのかわからなくて今行方不明なんですね。本当はいけないんですけど、試乗しに行くためにちょっとこれを引っ張り出してきたんですよ。ヘルメットにも、なんていうの、賞味期限というか、ちゃんと、当初の性能を保証できる期間っていうのがあって、これも十数年前に買ったやつですからね。これ本当は使っちゃダメなんですよ本来は。なので早くねヘルメットを買いたいんですけどね。いい感じですか。ちょっとなんかダサい感じが、すごい古臭い感じがするんですけどね。そうだからヘルメットの進化にも本当びっくりしましたね。なんかこうシールドの内側になんかつけて曇らないようにしたりとか、あんなの昔なかったですからね似合わね似合わないですね。なんかちょっとおかしいですよね。何がおかしいんでしょう。ああそうね、バイクや車趣味の人はパーツの保管場所が大変そう。まあパーツというか、まあ、バイク自体もそうですよね。海外では自宅ガレージでバイクいじりしてる光景がたくさんありそうですねっていう。そうですよね。やっぱり自分の家の目の前で洗車とかしたいじゃないですか。それがねマンション暮らしだとどうしてもできないので、いちいちちょっと15分ぐらい走って洗車場に行ってとか、そんな感じになるんでしょうね。いつかまたロードスターにも乗ってほしいですね。本当そうですね。うん、あのねトライアンフならヴィンテージヘルメットがグーって書いてくれてるんですけど、一番欲しいのはやっぱベルなんですよね。ベルのヘルメットがすんごい欲しいんですけど、ないんですよ在庫が。一番欲しいやつが結構あれ、結構短期間で新しいモデルをどんどん新しいデザインに出してくるみたいで、一つ一つの作ってる数が少ないみたいで、欲しいなと思ったらもう売り切れってなってること結構あるんですよね。最近のヘルメットにはカーナビついてる。どういうこと？ヘッドアップディスプレイってどういうこと？そうなんですよ。河合さん、ベルのオールドタイプのヘルメットがね、欲しいんですよね。やっぱりね、この内張りが革のやつが欲しいんですよ。さあ、ちょっとやめようかな、そろそろ。いつものように戻りました。お、大学の友人が NB ロードスターに乗ってる。いいな。ヘルメット選び難しいですね。何でしょう、元ブログをするためのヘルメットと自分が本当に被りたい、まあ、自分がかっこいいと思うヘルメットがやっぱりちょっと違うんですよね。だからやっぱり、まあ、ヘルメット2つは必要でしょうね。ブコはどうだったかあんま調べてないな。ブコのジェットヘルもいいんですけどね。あ、ちゃうな、調べたことあるな。いいなって思うのはあるんですけど、ドストライクがないんですよ。この帽子の安心感自分の親父シルビア乗ってます。自慢の親父です。いいっすね。それはいいね、ほんと羨ましい。一家さんも親父がロードスター。
バッテリー大丈夫かな。あー残り1個になったな。ヤッサンさん、LINE の返信先にしてください。はい。あー河合さんスラックストーン似合うでしょうね。オフロードはね残念ながら全く興味がないんですね。あでも、オフロードにはやっぱり興味ないんですけど、最近そのいろんな人の元ブログを見てて、モタードっていうジャンルがありますよね。あれが僕の昔の知識では全く知らないジャンルだったんですけど、まあ、あれはあれで面白そうかなとはちょっと思いました。まあ、あんま欲しいとは思わないけど。みんな結構車とかバイクの話乗ってきますね。逆に興味ない人はついてこれないかもしれないな。いいな GTR35 35っていつのやつだ。山バイクもいいですよ。あ、BSA ね。BSA、はいはいはい。あ、違った。ちょっと勘違いした。BSA ってすごい高いんでしたっけ？僕なんかロイヤルエンフィールドってやつはちょっとだけ考えた時期はあったんですけど。どうしても速い車や速いバイクにしか興味が湧かないそういうタイプの人もやっぱいますよね。僕は本当怖がりなので速い車とか速いバイクに乗れないんですよ。なのでもうとことことのんびり走りたいなっていう感じですね。これといって喋ることもうないんですけど本当こう今日はもう皆さんとこうなんか喋れたら雑談できればいいなっていう程度で始めたんですけど、あーノートン、ノートンね、いいねのノートンねってこうメーカー名を連呼するしかできないっていう知識なんですけどね。株はね欲しい。125cc の株あるじゃないですか。なんて言うんでしたっけあれね。その僕が今すごく楽しみに見ている滋賀県のおじいちゃんの元ブログが大好きで、その人で知ったんですけど、 125cc の株がねめちゃくちゃ面白そうだなと思いますね。カメラネタ生開封、多分バッテリーがもうそんなに多分余裕がないので長くはできないんですけど、本当にチラ見せだけでよければいいんですけど、多分段ボールから出して箱だけ見せるぐらいだけだったらお見せできるのあるんですけどね。あ、そうそう、クロスカブです。そう、クロスカブね。CT なんとかっていうやつ、 CT なんとかってやつですね。ヤマゾンありますか？もうありますよ。ヤマゾンありまくりですよ本当。お酒ね、バッテリーが持つかな、いけるかな。バッテリー交換できないんですよ生放送中は。ギュインさんみたいに、OBA っていう生配信ソフトを使ってる人はできるんですけど、僕のやつはこれバッテリー切ったらもう生配信が止まっちゃうんですよ完全に、残念ながら。あ、スネークモーターもね。ギュインさんの影響で1インチコンデジ欲しいなと思ってますけど、アンソニーさんはどうですか？欲しいんですけど、今優先順位としては高くないです。はい。あ、LX100 いいな。あ、クロスカブ110でしたっけ ?125 じゃなくて。失礼しました。110か。
最近 Z3 の調子がやばいのですが、アンソニーさんはどうですか？やばいです。あのね、あのこれそのなんかリフレッシュ品に交換してもらってからまだ何ヶ月？ 3 ヶ月経ったかどうかぐらいだと思うんですけど、もう調子悪くなってきました。あのメールの読み込みが死ぬほど遅いっていうのと、普通に、Chrome を立ち上げてもなんか挙動がおかしい時がちょこちょこありますね。うん、調子悪いですね。新型 MacBook Pro 購入考えてたけど DAC 直でつなげないから断念しました。あ、USB-C だからってことですかね。マジックマウス使いやすいですか？使いやすいですか？はい、私はマジックマウス以外のマウスをちょっと買う気になれないです。はい、もう今はこれが一番使いやすいです。車だと、C63 アーマーゲーに乗りたいです。アーマーゲーとか乗ってみたいな。じゃあちょっと一杯だけ飲んで乾杯して終わりますかね。ミカスさんの元ブログにクロスカブ出てきますね。そうですよね。あれ、売っ払っちゃったみたいですよね。あれ、まんま欲しいわって思いました。後から知ったんですよ、あの動画。うん。はい、なんかちょっと飲もうかな。ちょっとお待ちください。せっかくクリスマスなんで、できればスパークリング的なものでも飲みたいなと思ったんですけど、さすがに一人でスパークリング1本飲みきるのはちょっとどうかと思うのでビールにしました。FD3S ってなんだ ?FD3S。なんだろうね。今日は、グランドキリン。夜間飛行アンバーエールというものを飲みたいと思います。こんな感じです。サーフェイススタジオどうですか？自分的には iMac を超えた気がするのですが、確かにそんな感じはしますね。デザイン的にもすごくかっこいいし、ただ僕はファイナルカットしか使えないので、編集ソフトがどうしても Mac 以外の選択肢が出てこないんですよ。あ、なんかおかしい。夜間飛行です。皆さんもよかったら何か飲んでください。あ、さすがに500人切ったな。あ、 FD って RX7 のことか。そっかそっか。このビールね、普通にファミリーマートに置いてました。同じファミマでも都会とそうでないところで違いがあるんですかね。ファイナルカットは慣れました？まあそうですね。まあぼちぼち慣れましたね。生配信の時の BGM ってどこで仕入れてるんですか？9割型 YouTube オーディオライブラリーです。で、最近、ギュインさんと、それからエマークさんが動画素材サイトのレビューをしてましたけども、あれ、私も近々やるんです。で、私は動画素材サイトと、音楽素材サイトと写真素材サイト、これ3つ一気にご紹介するような形になるので、そこで使える BGM っていうのもご紹介したいと思います。すんごいね、いい BGM があるんですよ。どこだ、
あれ？なんか一気に大人な感じになりませんか？それでは、皆さんお酒を一緒にご唱和ください。メリークリボッチでご唱和願いたいと思います。それではメリークリボッチいただきます。あら、うまい、うまい。ビールって美味しいですね。これも僕前回の生放送以来のビールなので、こうやって動画を撮るときぐらいしか今飲まないんでね。そう、ちょっとエロい感じがするでしょこの音楽。何キロ痩せました？まだね測ってないんですよ。なんか 0.5 キロ痩せた、1キロ痩せたとかぐらいじゃちょっと面白くないので、体重計に乗るのをちょっと我慢して、おお3キロ痩せた、4キロ痩せたぐらい言いたいんでね、今は体重計乗ってないです。おお、彼女と見てます。いやいや、彼女だけを見てください。はい、アンソニーさんの動画が低評価率高いのはどうして？どうしてでしょうね。まあ僕は結構言うことコロコロ変わりますし、なんだろう、周りからどう思われても構わないってこう開き直っちゃうところがあるので、そういうところが多分見てる側からするとやっぱり感じが悪いんでしょうね。ピンとこい。クリスマスにだいぶ体勢ついてきましたわ。まあそうですよね。クリスマスで一人で過ごすのが寂しいとか思ってたのは本当20代前半ぐらいまでかな、きっと。ハスキーさん、低評価率が高いのはお人柄ですって書いてくれてるんですけど、違います、人徳です。あ、バッテリーが大丈夫かな、まだいけるか。昔ほど恋人のクリスマス感がなくなった。あ、そういうもんですかね。あ、まあ、おっさんくさいこと言いますけど、最近の若い人を見るとなんか友達同士で大勢で楽しむっていう傾向が僕の世代より増えたような気がしますね。なんか僕の世代はもうクリスマスってのは恋人と過ごすもんだみたいな感じだったんですよ、多分僕が20代30代の頃って。今の人はなんかそういう感じではなくって、なんか友達とワイワイ騒ぐみたいな傾向があるように感じますけどね。GH4 のバッテリー残量増えたりしないかな。増えはしない。あ、これ聞くとぎっくり腰思い出します。
なかなかマニアですね、それは。ああ、そう、クリスマス一人より正月一人の方がよっぽど寂しいと思いますよ。はい、まあ、僕は一人ですけどね。はい、アーカイブ出しますね。はい、じゃあちょっとですね、あのバッテリーがもうあまりないこともありますので、ちょこっとチラ見せ開封だけして終わりましょうかね。はい、ですね、まあ、残念ながらというか、なんというか、これもあの企業さんからご提供いただいたものです。自分で買ったものではありません。はい、じゃじゃん、わかりますかね。はい、わかったと思います。またこれも近々、明日これを使ってちょっとクリスマスの街の風景でも撮ってこようかなとなんとなく思っております。はい、また増えたの、今528人。まあ、持ってきた段ボールの大きさと実際にお見せした箱の大きさが合わないっていうところもポイントです。はい、まあ、今後お楽しみにしていてください。はい、ちょっと前回のモバイルバッテリー、前回のモバイルバッテリーの時に実は説明欄に新たに付け加えた文章があるんですけれども、ちょっとこれからしばらくその企業さんからの提供による動画っていうのがちょっと増えるんですよ。大変ありがたいことに。なので、ちょっと自分の財布を痛めずにね、物を手に入れて紹介するっていうのはちょっと心が痛むところもありますが、正直言ってもう本当に嬉しいです。やっぱり YouTube やってきて、まあ低評価多いんですけれども、やっぱりそれなりに見てくれる人も多くなってきて、これまで頑張って丸3年4年ぐらいやってきてよかったなというところですね。はい、おお、よく見てますね。昔キャンドルを一脚につけて撮っていたのが懐かしい。そうですよね。おお、ちゃんと最後までレビューしろよ。そうですよね。はい、X3000 には必要ないんだよね。いやいや、やっぱりね、空間光学ブレ補正っていうのはありますけれども、やっぱりジンバルはやっぱレベルが違いますよ。うん、で、あー、ダメだな、我慢しよう。そうなんですよ、気に入った商品のタイアップならウィンウィンですよねっていうことで、自分がね欲しいものしか引き受けないですから。うん、もう動画に登場してくるっていう時点でもう相当気に入ってるんですよ。自分が欲しいと思って引き受けてるものなので、まあ、その辺はまあ多分察してくれるかなと思うんですけれども。うん、バッテリーは大丈夫かな。アンソニーさんクラスでもお金もらえるのっていうことなんですけれども、
今までそのオファーを受けた金額でいうと3万円っていうのはありました。はい、それはもちろん断りました。現金の報酬は一切受けない方針でいるので、まあこういった製品のね、こうサンプル品をまあ頂戴するってことはありえますけれども、それ以外の金銭の授受っていうのは一切お断りしているので、はい、まあ、万が一いやお金ももらうようにしましたっていう時はその時はちゃんと報告します。はい、おお、ラブシーンズをアマゾンで注文して2年待って手に入れました。長かった、おめでとうございます。私も丸1年か2年ぐらい待ちましたね。アマゾンではなく別のところですけど、うん、提供品 だらけだと大体面白くなくなるな。まあそれはそうですよね。はい、音源レビューそろそろよろしく。あー、高木さん、はい、そうですよね。うん、おシャルエモンさん、さっきチャンネル登録しました、ありがとうございます。はい、確かにね、提供品だらけだと面白くなくなりますよね。まあその辺のバランスをやっぱり考えないといけないですよね。戦争ルワン欲しいけど今高くなってますね。マジですか。3万円を超えてるんですかね。オーグラマー R8 視聴しました。してないですね。うん、そうなんですよ、商品提供されまくっているといやらしく見られて低評価が増えそうですよね。そうなんですよね。うん、ああ、ハマキのレビュー動画ですか。ハマキはね、ちょっと一時すごい勉強した時期があって、なんだったかな、シガなんちゃらっていう資格がありまして、その資格を受けようと勉強してた時期があって、その時は多少知識あったんですけども忘れちゃいましたね。うん、すずさん、この間のモバイルバッテリーの動画、いつもより手を抜いてるように感じましたっていう感じですね。やっぱりね、そういうのバレるんだなっていう感じですよね。多分バレるだろうなと思いながらアップしました。あれは正直少々手を抜いたっていうところありますね。一番自分的に手を抜いたのはマイクなんですよ。マイクの位置をズボラにしたんですよね。こうこのマイクをこうちゃんと口に向けずに、こうマイクがこの辺にあって、こっちマイクがこっち向かっててここで喋ってるので、ちゃんときちんと音が拾えないっていう感じで撮ったので、まあ細かいとこなんですけど、ちょっとその辺を手を抜いちゃった、めんどくさがっちゃったっていうとこありますね。うん、カーペットはいつ買う？これはちょっと難しいですね。まず部屋が散らかりすぎてて、カーペットを引くスペースなんか全くないっていう感じですからね。ランディさん、動画で指摘されたから今日も意地で同じシャツと帽子だね。別に意地じゃないですって。これ別に普通に普段着ですから。意地で着るもんでもなくって、はい。ハスキーさん、企業に気を使ってる感じでつまらんっていうことなんですけども、そこはね、視聴者も多分見る目が必要で、その動画の中の人がこう喋ってる言葉が本心から出てるのか、ちょっとオブラートに包んで言ってるのか。そこを多分見極める力が必要だと思いますよ。はい。そろそろ 4K テレビ買いませんか？いやー、買わないですね。今のテレビが壊れるまでは買うことないですね。うん。何年も YouTube を続けるモチベーションは何ですか？やっぱり純粋に再生回数とチャンネル登録者数っていう目に見える数字がやっぱり伸びるので、やればやるだけ結果がついてくるので、まあ、それがやっぱモチベーションですかね。うん。年末は
2016買ってよかった商品動画。これね、あのカズさんとか必ずやってるじゃないですか。いいんですけどね、私の買ってるものがそのジャンルがバラバラなので、あんまりねその順位をつけにくいんですよね。よく買われる雑誌ってありますか？今は全くないです。今は紙の雑誌を買うことはもうゼロになりましたね。昔はもう雑誌買いまくってましたけど、だいたいオーディオの雑誌と、まあ一時バイクの雑誌と、それから時計の雑誌と、ぐらいは各 2,3 誌ずつぐらい定期購読してたぐらい雑誌が大好きでした。次回は年越し生放送ですね。タイミング的にはそうですね。ただ皆さん年越しはさすがに生放送なんか見てらんないでしょう。あの家族と一緒に過ごしたりねしてると思いますから。バッテリー持つな。今録画もしながら1時間14分経過してますけど、まだ持ってますね。低評価が多いのは指摘コメント煽るからだよ。煽ってるつもりはそんなにないんですけどね。まあちょっぴりはありますけど。なんて言うんですかね。例えば、こう、間違いを指摘する、してくれるにしても、明らかに敵意を持って言ってくるコメントに対しては、やっぱりちょっとこっちもムキになっちゃうところがあるんですよ。なので、ちょっとその煽り返すようなところはあるかもしれないですね。企業案件はダメ出しできないの？っていうことなんですけど、やっぱりね、ちょっと気は使えますね。その、例えば、数千円、数万円するようなものを提供してくれたっていうことに対するやっぱり感謝の気持ちがありますから、何か言うにしても、こう、オブラートに包んで言うとか、そういうところはあるとは思います。はい。今って CD プレイヤー必要だと思いますか？全く思わないですね。今はもう、CD ROM? 違うな。まあ、CD を読み取れる機械さえあれば、リッピングすればそれで十分かなという気もしますね。行くアンソニー、来るアンソニー、なんじゃそりゃ。さあ、まだ500人ほど残ってますが、指摘するようなコメントでタメ口の人がいますが、あれは友達感覚なんでしょうかね。いや、単にバカにしてるんじゃないですか、きっと私のこと。はい。バレてんな、デノンのヘッドホンはめっちゃ気使ってたね。そうです、わかるでしょ、そういうことですよ。はい。だから見る側にもやっぱり見る目が必要かなというふうには私は思います。はい。はい、ということで、メリークリボッチにお付き合いくださいましてありがとうございました。あのアーカイブは残しますので、後半から見た人はですね、結構私前半でバカなことしてますので、よかったらアーカイブも見に来てください。さっきの、ジンバルをお見せしたところはちょっとカットするかもしれません。はい、ということで、これで終わりたいと思います。それでは、まだ明日、今日クリスマスですからね。はい。良いクリスマスをお過ごしください。それでは、おやすみなさい。はい。お疲れ様でした。延長やってもいいんですけど、本当にバッテリーがないんですよ。おやすみなさい。じゃあちょっと一回配信終わって別のところでスタートできるようだったらやってみましょうか。